知人の仕事の手伝いも終わり、今日はアテネから帰る日だ。帰路はフランクフルトを経由してサンフランシスコまでだ。朝早くにアテネを出発し、フランクフルトへ向かう機内で、フランクフルト空港が霧のため着陸できないので上空で待機します。乗り継ぎ間に合うかなと心配になったが、どうしようもない。1時間くらい上空を旋回していたら、燃料がないので近くの空港へ着陸します。なお、天候が悪いので揺れる可能性があります。テーブルを元へ戻し、座席ベルトを締めてください。機内がざわつき始め、乗務員が説明に回っていた。どこかの空港に無事着陸し、燃料補給が始まった。フランクフルトの天候が回復しましたので、フランクフルトに向け出発します。少しのフライトの後、フランクフルトに無事到着した。乗り継ぎ時間には余裕を持っていたが、到着が5時間遅れてしまったので、当然のことながら乗り継ぎ便には乗れず、航空会社職員に聞いたところ、翌日便にするか、同一航空会社で空席があればどのアメリカ行きの便に乗っても大丈夫とのことだった。ちょうど目の前にワシントン DC 行きがあったので、係員に乗れるかどうかを聞いてみたら大丈夫ということで搭乗した。離陸し、座席ベルトのサインが消えた時に、女性の乗務員さんにワシントン DC からサンフランシスコに乗り継げますかと聞いたら、まあ、子供が一人で旅行しているの？フランクフルトまでの便が遅延して予定していたサンフランシスコ行きの便に乗れなかったことを説明したら、子供一人なのに、まあ大変。サンフランシスコへは観光で？いいえ、留学中にフランスへ旅行に行っていて帰るところです。留学ビザなのね。ワシントン DC は留学ビザだと再入国できないと思う。ええ、じゃあどうしたらいいの？どこかの国からワシントン DC を経由してサンフランシスコへ行く国際線にトランジットできるといいけど、でもいつの便があるかわからないから任せなさい。今すぐ機長に相談して全てを手配するから。なんかめちゃくちゃ子供扱いされたが、親切に対応してもらえるのでそのまま否定はせずに航空券を渡して手配をお願いした。しばらくしたら先ほどの乗務員さんが戻ってきて、機長にワシントン DC の地上職員に連絡してもらって全ての手配を完了したから安心してね。ありがとう。もうすぐ着陸というアナウンスが終わった後、先ほどの乗務員さんが来た。着陸しても席から立たずにそのまま座っていてね。あなたは私たちと一緒に降りるから動かないでね。なぜなのかよくわからなかったが、親切な人なので言われる通りにしようと思った。着陸後、他の乗客はどんどん降りていき、機内には自分だけになった。しばらくして親切な乗務員さんがこちらに来た。さあ、私たちと一緒に降りるわよ。入国審査も一緒にするから私の隣にいてね。飛行機を降り、空港内を機長を先頭にした列の中に入って歩いていると、入国審査待ちの他の旅行客がみんな見ていた。事前に手配をしてもらえたので入国審査では何も聞かれなかった。そのままクルー専用の入国審査をスムーズに通過したら、私はここまでね。この後は彼が全て案内してくれるから。
じゃあ荷物を取りに行こうか。手荷物受取所のコンベアの前に行ったが、自分のスーツケースは出てこなかった。最初の搭乗手続きと違う便に乗ったから、この便には乗っていないね。そこのカウンターで手続きしよう。そこのカウンターでクレームタグを渡し、手続きをした。大丈夫、少し時間はかかるけど荷物見つかるから安心してね。さあ乗り継ぎ便の場所へ移動するよ。お腹空いてない？少し空いたかも。ちょっと待ってて。するとその職員さんがホットドッグとコーラを持ってきてくれた。ここで搭乗の案内があるまで待っててね。じゃあいい旅を。ありがとう。これでやっとサンフランシスコへ帰れる。やっとサンフランシスコに着いた。さあ家に帰ろう。あれ、どこに車止めたって？ 2 週間前のことなんて全く覚えてない。こんなことなら駐車した場所のゾーンと番号を控えておけばよかった。ああ、やっと見つかった。もうヘロヘロ。ちなみに俺のスーツケースはアメリカ各地を旅して1ヶ月後に手元に届きました。いかがでしたでしょうか。旅はいろいろな出会いがあっていいですね。ただ海外で乗り継ぎ便を利用している時の遅延は不安になりますよね。ましてや海外旅行に慣れていない方の不安は相当なものだと思います。そういう状況で親切にしてもらえると本当に安心しますよね。中には日本人に偏見を持っている方もいらっしゃいます。しかし地域によりますがそれほど多くはないと思っています。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とベルマークをポチッとお願いいたします。